自分自身の好きなところと改善しようとポジティブに捉え考えられているところはありますか？改善しようとしている部分はいっぱいありますね。あげればキリがないんですけど、なんかな、いっぱいありすぎてパッと今言われたら一個が出てこないんですけど、なんかやっぱちゃんとこう分析するところと行動するところのバランスをもっと身につけなあかんなっていうのは、状況に応じてね、今パッと行動した方がいい時と今ちょっとこれは分析した方がいいフェーズって、その状況に応じてあると思うんですよ。それをもっと上手くなりたいなと思ったりします。